こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。年間ない、5回目始めていこうと思います。Twitch で配信しておりますので、ぜひ、Twitch アカウントフォローお願いします。アーカイブは YouTube に残す予定です。では始めていきましょう。ということで、いきましょう。今日は今日はシティーズスカイラインをやるか、2週間空いてますかね、シティーズスカイライン、やるか、こちらやっぱ迷ったんですが、ね、エアコンの調子が悪くて、なんとなくシティーズスカイライン辛くて、こちらをやります。シティーズスカイラインは BGV 編はやりますんで、見てください。お、中継に上がった。なんだっけ。合宿スタートです。あ、これみんな1なんだ。パワー、メンタル、スタミナ。走り込み。怪我しにくさ C。結構でかいかも。お、根性。根性ってなんだ？風速。変化球もいいかもしれないですね。はい、溜まった。マシンガノックは守備ですね。変化球。緩急きた。スローイングは肩を力。メンタル。でもメンタルだけじゃなか、ないって話ですよね。パワー。制球。制球結構大事らしいが。メンタル。打線。チャンス B。調子安定、野手、松尾。ダメ押し。結構すごいな。打線。効果高い。スローイングやりましょう。疲れ溜まっていくな。夏合宿、これで終了です。あ、次が、抽選会、抽選会？いや、抽選会だけど関係ないからな、うちは。クリア引きとスクワットって何が違うんだ？どうした？あ、8月突入ですね。しかし暑いな、ちょっとお待ちください。あ、電源切れてる。
え、これなんだ、練習指示って、あ、そういうことか。ワクチン指示なんていうのもあるんだ。まあ一人ずつ指示しましょう。今ダメなんだな。じゃあ請求アップで、なんかあんまりスタミナは重視しなくていいらしい。球速と変化球、変化球があればいいらしい。お、まだきゃ早いな。じゃあ請求アップしよう。1年生も結構1年生でもう136キロ投げ合うってすごくね。地味に、松尾弾道もなんかあんまり関係ないらしいですね。まず大事なのはミートと走力らしい。呼吸もそんなに重視しないし、守備力も重要視されない。能力は、から補給言うんだったらもうとりあえずミートを上げろっていう感じか。じゃあこいつは総力を上げるってこと。もう上げ切ったな。どうするか。ミートを上げるべきなのか、パワーを上げるべきなのか。なんだ。ミートって上がりにくいからな。肩は結構大事かもしれない。これ外野手だからな。どうだろうな。ミートと走力。これで全員だよな、後藤まで。ダンベルでいたずらすな。よいしょ。疲労はどうなんだろう今。あ、でもみんな疲れてるな。これはやばい。早く回復させないと。グランドレベルが下がってしまった。グランドレベルも相当大事らしい。おパン屋がある。よし、行こうか。4がない。全部5で、あの地獄だから2しかないな。疲れやすいんですよね。あ、5だと死ぬ。いや、ここは、アイテム。あ、まず、おむすびを使いましょう。
何がいいな。トくん、これでミントが D になった。顔はしない。体をほぐしたい。体をほぐしましょう。誰だこれ、占い師だ。明るい未来はありますか？良いこと。いいね。なんだこの4。あ、予定か。予定の分岐です。やっぱり疲労が落ちる。パターンがいいが、 1,2,3,4,5。 難しい。本当ですね。まあ、頑張ってもらいたいですね。成長です。あ、また効率。お、グランドレベルアップ。耐久度アップ。もう触れなそう。これ、体力回復。強度大事だからな、ほんと。素振り。こうして9月になりました。あ、まずピッチャーは、この辺はみんなそうだよな。中で角度は一応球速を上げてみましょう。うん。ミートアップ、ミートアップ。走力アップ。ミートアップ。走力アップ。どうするかな。ミートアップやってみるか。肩いいだな。そして2学期ですね。2大会あるんだ。足がノック。強度は ?3 とか2とかが多いな。前田だけだな、疲労度が。いいね、足なのは。ファントも結構有効らしい。お、モチベア。土悪くなってグランドレベルまた下がった。ん？レアな野球選手カードってなんだ？お、また南学園高校か。これは無理だろう、相手。厳しいと思うな。
ミスった。スローイング。ここは結構軽めらしいが、佐藤君に注目です。さあ、オーダーヘッドです。オーダー変更です。変更しましょう。まず、ちょっと鈴木くんが良くないんで、ツヤカテに交換しましょう。鈴木くんが、鈴木くんのバッティングなんだよな。でも結構一塁手なのかな。一塁手って一塁手もできるんだ。鈴木くん調子が悪い。津川平調だからと、平田とピッチャー、2人ともピッチャーだから変えられないな。なんか比較的マシアレベルなんだよな。だいぶやっぱりチーム力が落ちちゃってますね。この星も松尾が298といい線いってる以外はそんなに高くないっていう感じですね。これでいきましょう。試合開始です。お待たせいたしました。球児たちの熱いドラマが今始まろうとしています。第1回戦の模様をお届けしてまいります。一塁側南、三塁側片野、観客に見送られて守りに散りました。さあ、どんな戦いを見せてくれるのか。いよいよプレーボールです。うん、さて、チャンスですね。あ、チャンスじゃないか。中国選手、佐々木。佐藤、マウンド上ピッチャーは荒木。さあ、お祭り男の本領を発揮することができるのか。深い方がいいんだよな。向いてるんだけど、林地下センター返しか。第9球、決まったストライク。まずは見送りました。違う、戦術でミート可能で、これがいいらしい。ボール。第4球を投げました。4球目空振り、追い込んでから投げました。ストレー、ああ、まだまだ力不足。佐藤君、
さあしかし攻撃は続きます。片野が先制を奪われてしまってます。お任せが一番いいみたいですね。まあ、転がせも結構有効だってことで、ね、やらせてみましょう。投げました。あまりお任せは良くないらしい。1球目空振りから第2球投げました。ボール2球2ボール投球は3球目投げました。3球目ストライク。次が4球目投げた。インコース引っ張った。左へ切れた。ファール投げた。直球。ああ振り遅れてる完全に。お逆転した。いや違う、逆転されたんだ。逆に肩のここはなんとか追いつきたい。ワンアウトランナー一塁二塁という場面で任せてみよう。1年生佐藤ここまで2打席連続三振。ここまで結果から打ってもしょうがないからな。いけ2塁ランナー3塁へ。セカンドフォースアウトアウトゲッツー。スリーアウトチェンジ。5回の表が終わって3対1南。厳しいな。かつ試合経験積んだ方が経験するらしいけどな。打ってこの思考バッターは2年生徳永マウンド上は工藤。それぞれなんかあると能力が身につくらしいよな。投げたストレートはボール。そうなんかこう守備位置も結構お任せよりもなんかした方がいいらしい。ヘッドシフトだな。さ打たせて取れる。第3球決まってストライク。うん、スボールワンナストライク。第4球を投げた。空振り。お振らせましたね。ナイス。さあ投球は5球目完全に外れた。ボール投げました。打ちました。よしよし打たせましたね。1塁しかアウトできない。仕方ないですねこれは。さあまたピンチが続く。1塁2塁という場面でバッターは2年生荒木。第9球初球空振り。投げました。打ちました。破った。あーっと抜け開いた。2塁ランナー3塁ランナーホームに突っ込む南。さらに1点追加。荒木タイムリーヒット。肩のなおもピンチが続きます。良くないな。周知警戒なんてあるんだ。さあここは流し打ちに警戒します。そのあと先行が大事です。初球空振りから第2球ボール。あまりやばいと伝令ラッシュもいいかもな。第3球変化球ストライクアウトコースへ。ちょっと怖かった今のは。さあ4球目バーッとうまく打たれたな。リードを5点に広げます。入る。藤田タイムリーツーベースヒット。肩のなおもピンチが続きます。バッターは2年生木内。今日はライトフライト三振。伝令行かせよう。肩の伝令が長打に警戒した守備位置で変更です。第2球投げました。見送ってストライク。いい球になりました。第3球は打った。山本掴んだ。1塁送球アウト。スリーアウトチェンジ。前半が終わりまして6対1南リードを5点としています。どうな攻撃がワンアウトながら1塁ただです。
ワンアウトランナー一塁という場面でバッターは1年生ただ今日はライトフライとセカンドフライ一塁か流し打ち第9外角ボール投げました決まったストライクこれ結構あの魔物の時に転がせとかいいかもね投げました打ちました赤野口ボールを掴んだセカンドフォースアウトアウト普通かよいいとこないですね南学園に対して肩のダメ押しとなる失点は避けたいワンアウトランナー二塁という場面でピッチャー変えていいと思うワンアウトか変えましょう工藤ファイトだよあんまり良くないなしさあ調子を上げることはできるか長打に警戒します。どうだ？あ、これホームランいった？見送った。さよなら負け。肩の初戦で敗れてしまいました。早間素晴らしい一発で見事さよなら勝利です。残念ながら1回戦で散ってしまいました。ね、サヨナラ負けになってしまった。予選敗退か、辛い。工藤は球速も上がったし、スタミナもちょっと上がったな。そこそこあ、そうなんだ評判によって違うんだインターバルあんまり見たくないなパンを買おう。あー疲れがみんな溜まってんな。でパンは何のパンがあるんだ。あれ？パンって何だったの？冬は結構回復少ないからな。どうすんだ。しんどそうだ、受けよう。上達ボール初速ボール急速ボール疲れが取れるパターンまずはThank you.
できる選手、大投手の守備欲はちょっと違うしな、外野の守備欲もない。岡本隆、風速ボール1しか上がらない。それでも重要かもしれない。また RK って右下左下じゃないの？最初の変化球を持ってない。工藤は岸本、じゃあダメだ、まだ使ってはならない。占い師だからな、上は占い師いらんよな。え、な、え、逆だ。え、なんでなんで上ルートに行くんじゃないんだ。ご機嫌、保守守備演習を集中して行います。だってな、やっぱりインターバル層だな。次回パクパクパク、次回必ず行きましょう。インターバル層、また急速なんか来た。あ、スタミナ回復してますね。アイテムを使うと2に上がるやつだ。どうしよう、岸本に使わせよう。あと、あ、なるほどね、そういうことか。じゃあ鈴木、月に1回だけなんだ。10月、セキュア、スタミナ、総力 C、 松尾 C になりましたね。ミートと総力を中心に上げていく。こっちの味を覚えさせないとね。一番高いやつはインターバル層だ。頑張りましょう。ピッチャーも注目試合で出演できるんだ。
高です。みんな調子いいな。キャッチャーと二塁が、あ、キャッチャーは鈴木、調子悪い、まあ、調子悪いって言うと230あるからな。そうだけどな、負けてはならないぞ。ヒンダーだな、一点は欲しい。水産類か、逃したらゲッツーの危険性もあるんで、リスクがあるらしいけど、ゲッツーをやってみよう。得意だし、あ、どうだ、あ、ランナー進塁、結果的に犠牲フライになりました。ピンチを招きます。ファイトがよく、ここでゲッツーシフトでいいでしょう。どうしたんだ、あっと切られてしまった。なあ、ほな、やばい、できれば勝ちたいよな、やっぱり自信を深めたい。喜んでます。あ、やっぱりこれまだまだナイスです。抜けられた、いや、セカンド胸で塁を踏んでピンチを逃れます。そして逆にワンアウト三塁一塁のチャンスです。さあ、佐藤くん、1年生のここはでもどうする、送りバントじゃないスクイズ、送りバントか、
やってみよう。積極打法の送りバント。さあスクイズです。一塁しかアウトにできません。さあスクイズ成功となりました。そしてファイトだよということで、初めてなら積極的、こちらの積極的にバント指示したのは、盗塁もあるんです。盗塁も結構いいらしい。まあ、転がせやってみよう。いけ、オッケー、見ました、逆転です。さあチャンスは続く。ラッキーボール。センター返し、転がせがあるな。センター返し、いいよ、落ちる。あ、回った。おー、セーフだ。あ、この回はここで終了。ツーアウトながら三塁一塁のチャンスが続きます。一塁、盗塁や、盗塁指示してみる？いや、無理だろう。転がせ。これのちょっと数字が低すぎますね。あんまり得じゃない。抜けた、OK。三塁ね、いけません。さあ、ただ、祭り男。いいんじゃないでしょうか。転がせかな。あー、しかしこれは正面に。ツーアウトか。そして7回裏の攻撃になります。あったこと種類か、盗塁してもいいんですよね。送りバントとかはなし。転がせ。オッケー。塁を貯めていきます。転がせ、ヒットエンドラン。ちょっとヒットエンドランはリスクが高すぎる。本当は流し打ちなんだけどな。流し打ちでもいいような気がするけどな。いいよ。お、さあ、ルイを回る。ホームインです。6対2。攻撃は止まりません。まあ、いい球だったよな。いいよ。あ、しかしセカンドにいる。ゲッツーだ。点しか点取れませんでしたが、さあ最終回ホールド勝ちは取れなかったか。121球か。投手交代するとして誰がいい？岸本へ。リリーフに1年生の岸本をリリーフに送ります。え？
あ、代打ですね、ここに。緩急。関係は長打の危険性もあります。長打を取る危険性も三振取りましたね。あと一人、あと抜けられた。注意です、ストップ。どうだ、セカンド正面、アウト。勝ちました、6対2勝利です。5回の裏の立て続けの攻撃が効きましたね。あ、ヒット数ほとんど変わらないんだよな、まあ、相手を散発的に終わらせたっていうのは結構でかいかも。信頼度、まあ信頼度言うほど上がらなかったんだよな。お、スタート評価。超の名字。本戦行きましょう。お、なんだこれ。あれ、これスカウトじゃないの？総合戦力が D に上がりました。これ見てると経験が足りない、意外性が一番高いよな。選手数がな、もっと欲しいよな。この学選手の名前なんだっけ。まだまだ荒いな。お、松尾は注目されてますね、スネラリーに。偏差値も高い。松浦も、山本もまあまあ注目されてる。で、疲れも全然溜まってない。いいじゃないでしょうか。あの職人さ、変化球かな、シンカー系上達ボール。スカウトみたいな。あ、1来た。食事会だ。食事会はお得なんですよね。あれ？なんで？なんで？あ、そういうことなのか。え、これって。
アイテムを、アイテムも一人なんだ。いいことだらけ、食事会は。まあ、ここは、松尾にします。来年のことも考えますね。OK。練習指示。ペッパーは守備中心。まあ何もない。ペッパーかな。で、進路相談かな。投げ込み。スカウト。基本的には一番高い人を推薦にしてもらいます。進路診断。練習効率、信頼度。内閣後藤の総力が。体泣き、テンション、信頼度、疲れ取れた。鹿島第一って、これ、どこだ？どこだっていうか、滋賀県かな？でも1じゃダメなんですよね。じゃあマイナス要因か。まあでも疲れてないからな。普通に行こう。変化球。え？今何でもとは言ってないな。普通に、どっちだろう。グラウンド整備。グランドレベルが15に上がりました。そして感染。感染と食事会は本当にいいことだらけだな。慶応クールになった。ドラフトって止まるんじゃないかな。だから結局高いものをちょっと優先してみましょう。テレビ。
うでしょう。ダメか。おっと、やりましたね。ついに初の締めです。お、池田も締め置けましたね。ヤクルトです。お、高口も締め、高口もソフトバンクホークス。開始名ではありますが、これは嬉しいですね。育てた甲斐があります。カフェで自主トレ、ここは肩か。ペッパー。カツオ。だよな。これは嬉しい記事なのな。同一効果、大量指名。初のドラフト指名となっております。回ではありますが非常に嬉しいですね。あ、ごめんなさい、回ではありますが非常に、嬉しいですね。こちらはレンタルって何だっけ。うん、いいんじゃないでしょうか。なんだろう、あ、11月になったってことですね。さあ、練習の指示の変更です。急速アップをしましょう。変化球を磨くっていうのもいいかもね。新球種を覚えるもあるんだ。新球種を覚えてもらおう。新機種は結構残念かも、意味あるかも。
お肉上がったな。肩もいい。パワー上げてみよう。スカーはミート。とにかくミートですよね。総力。入れ替えよう。ああ、学力下がっちゃった。スカウトです。次年度入学の中学生をスカウトということですね。大阪しかまだ無理なのか、それともまだ行けるのか。そうですね、大阪しか無理か。学校評判を上げないといけません。面白いな、高橋。まあ、ピッチャーですよね、まずやっぱり取りに行くべきは。キャッチャーとかも大事。じゃあ取りに行きましょう。一人だけ？どうだ？あ、良好だった。いいんじゃないでしょうか。投手から野手に転向させてもいいですからね。練習機材、ブランドレベルアップです。あ、ダメなんだ。アイテムは一つしか使えない。変化球だからな。なんかこれピッチャーばっかりだしな。1,2,3,4 だったらアウトだもんな。また新入生スカウトがやってきた。行きましょう。結局大阪しか選べないよな。まあいいでしょう。高橋に行くんだ。まず村上に。どうだ？よくなかった。地下練習指示。何もしないんだけどな。
3だとアウトだかな。1も4も3もアウトか。座禅あと OK。 あと行います。ああ、そうなん、反対になっちゃうんだよな、なぜか。お、またグランドレベルアップ。結構大事だよな、グランドレベルアップは。4で2で行こう。取れるわけじゃないんだよな。ここがまあ難しいところ。まあでもそんなに疲れが溜まってるわけではない。ボランティアさせましょう。お、声出し本当だよ。え、何これ。ミゾット社員松尾にはプロに行ってほしいな。おっと、もみもみ嫉妬。事件です。 よしよしですね。経験値いいんじゃないでしょうか。4コス投げ込み。あれ、あ、12月になったっていうことだけか。さあこれで、変化球見上げてもらいましょう。あ、いや、新球種覚えてもらおう。散らす、いい意味で散らす必要ありますからね。
回復。お、スピーカー来た。ことだけお食事会。せやかて駆動。バッティング。ここで新入生スカウトです。高橋と、村上には唾をつけておいたが、小倉あんまり良くなかった。え、なんで？おお。変化球投げ込みはあるが残念です。合宿です。秋合宿、冬合宿か、これ。あ、違う。あ、全部1か、そりゃそうだ。まずインターバル走で走力を鍛える。内野安打丸はいいですね。とスライディング、疲れ絡みやすいんですよね、これは。タイヤ引き、手足 X は B。 次、変化球投げ込み、リリース丸、緩急丸。スーパーでも良かったかも。逆転の発想のスネフォンですね。みんな疲労してるな。やっぱり合宿は疲労する。打った。お、特訓です。特訓は疲れやすいがやるしかないです。どうでしょう。でも練習効率は上がった、信頼度は上がりましたね。投げ回していきましょう。焼きとばパ、どうするのかな。1、うん、バッターバルスは走力か。これでいきましょう。
おお。クリスマスイブは迫力は下がる。どうせだろう。早きだ。誰が取れる。いいんじゃないかな。どんどん経験を得てるよ。疲れもそんなにないしな。最終データ見てみよう。すごいな、1年生で荒い中、中野この選手けど、あんまり評価高くないんだな、スカウト勢評価。南学園の相性悪すぎるよな。なるほど、レベルが上がればそういうものもいろいろあるんだ。お、ネット経験値はでかい。2022年に入ります。スパークってどんな出演したっけ。成長力はそんなにないな。ミート力アップ、ミート力アップ、それに走力アップ。これでいきましょう。まあまあですね。え、またグランドレベルが、なかなかグランドレベル上がらんな。これって、あ、ダメなんだ。あ、そういう意味か。じゃあ、新入生のスカウトでもしてみるか。村上くん、もう一回。よくないのか。何回も変わらず。おばあちゃん？おーっと、グランドレベルアップじゃないわ。
編集効果アップです。一気に進めます。まあ、これしかないと思います。3だとダメなんで1か4か。え、またなんで練習効率上がってんだよな、みんな。プラントレベルを本当に上げないとな。全部3だ。投げ込みです。呼吸アップか。辛いな、すごい。特殊いいものを買わないと。あっという間に2月になりました。ニートが B になりましたね。つがそんなに成長の見込みはないよね。サブポジいらんけどな、まあいいか。で、セカンドがサブポジを。三塁手というサブポジを習得すればいいという。あんまり意味ないか。変更って何だ。ああ、なるほど。領地っていう手もあるんだ。やらせてみよう。経験値。おっと、練習試合を申し込もう。摂津高校に申し込みます。
ない。お、分岐した。いろいろ上がりました。やっぱりそれなりに互角だろうな。松尾に注目してみましょう。調子悪い選手はいないですね。じゃあ鈴木か。角度も悪くないけど、でも鈴木で行ってみよう今回は。キャッチャーなんですね。まあ調子がでもいいわけじゃないからな。あとはもう行きましょう。さあ、いき早くもチャンスです。さあ、注目選手松尾です。見るか。お、うまい。おー、はまりましたね、セーフティーバント。逆転された。サイド松尾です。お、流し打ちがすごい。赤、ちょっと引っかかったと思った。思った以上に飛ぶ？いや、2000ぐらいか、結果的には。そして4回裏、ツーアウトながら2塁、バッター、ただ、この強い男だ。センター返し。ボテボテすぎる。チャンスを逃しました。さあ、5回の裏ワンアウト一塁三塁のチャンスです。そして注目選手松尾。転がしとかもあるんだ。盗塁は5しかないんで、オッケー。
塁三塁に二塁打です。さらに松浦、ラッキーボーイですね。セーフティーバントもあるが、ここはまあどうするかな、飛ばしてみよう。あっと、進塁打がランナー食いつけだ。あんま良くなかったな。間違えた。センター返し。ああ、食っちゃった。追い込まれましたが。セカンド、抜けた。いいよ。ランナー、ニューデランナー、三塁ストップ。さあ、リードを奪いました。さらに山本。ファイトだよということで、一塁三塁か、ツーアウトだから、盗塁させてみてもいいかもしれないかな。どうしよう。ヒットエンドランっていう手もあるのかな。赤裏の攻撃、ツーアウト二塁。もちろんセンター返し。追い込まれました。あ、詰まってしまったが、抜けた。こいつです。4対2、2点リードです。さあ、3位4と、ここで終わらせたくない。センター返しだ。追い込まれた。あーか、三球三振。7回の裏、回の頭からピッチャーリリーフの水谷交代ですよ。節子は、さあ注目選手松尾。引っ張ってみましょう。あえて パーありますかね、松尾は。どうだ、いや、あ、ダメだ、正面だった。さあ、この中裏、今後藤っていうバッターですね。いや、これはお任せかな。追い込まれた。厳しいな。抜けた。いいですよ。判断でもいいか、積み重ねていきましょう。正面、逃げつ、裏目になってしまいましたね。さあ、まだチャンスです。
流し打ち。なんかフラフラしてますね。さあ追い込まれた。いいよ、高級筆だ。ノーアウトの二塁一塁です。さあピッチャー変え、セッツ変えてきますね。1点が大きく左右する場面にバッター待つ、前田。おー出た、初の威圧。これ威圧感とこの威圧って違うんだろうか。ここで使いますけど、難しいな。流し打ち、追い込まれた。やつ通用しません。しかしここはしっかりパンダ打ってきます。ナイスです。さあ佐藤です。佐藤ってこれどうなの、センター返し。抜けた。さあ前進守備なので1点しか入りませんでしたが、3点差にしましたね。当然流し打ちです。フライかな、これは中位置落ちる、犠牲フライになります。さらに1点追加。中打ちだ。いいんじゃないでしょうか。さあ2点入ります。2塁3塁になりました。さあ7対2、積極打法でセンター返しですね。いいよ。さあ3塁ストップか。8対2。さらに後藤。盗塁はダメだ。良くない。送りバントを取る手もあるが、任せてみましょう。どう打つか。ぐらいしかやっぱベストやと思うけど、 OK。 あ、ホールド勝ちですね。9対2。いいじゃないですか。1つ20。これこそ鶴瓶打ちですね。
鈴木は完投ですね、結果的に8回を。結構、あんなとこに来てるよな。まあ、高いとこでも凡内取ってるんですよね。捉えてなくてもヒットが出る。いいんじゃないでしょうか。鈴木のコントロールも芯に上がりました。スタート評価も上がりますね。後藤くんすごい活躍だったね。超ノリノリ。溜まってないな。即戦力は D。 あと相手力は結構上がりましたね。機動力も、あと投手力も上がってるから、意外性以外、経験以外はまあまあ鍛えられたチームになっています。意外は特殊能力なんですよね。かなりの選手期待できる。中間くんの選手とよりは、かなりの選手の方が上か。キャッチャーですからね。アイテム。なんで、足が6。え、ノックマシンって壊れるんだ。お、いいんじゃないでしょうか。いや、接高校またモミモミ来た。お、チョコ、テンションアップ。彼女ができた。羨ましい。総力かな。行きましょう。
ト評価2冠、後藤に注目選手していきましょう。山本が調子悪い。二塁手ですね、本当は。ツガーがキャッチャーだけじゃなく二塁手もいけるってことで、ツガーをちょっと入れてみましょう。ピッチャー誰にするか。岸本、ちょっと、調子悪いんだ、岸本。かといって平田ってわけにいかんから、鈴木のままでいいや。こんな感じかな。試合開始です。裏の攻撃ということになります。バッター後藤、ラッキーボーイ。任せてみましょう。抜けた。ノーアウトからまた後藤です。センター返しだが、ああ釣られた。スピードスロー、相手はあとライナーか。あっという間に5回裏になりました。相手も力つけてるな、実は。こんな高くない。まあ1年生だから夏川は1番ですから。あ、でもボテボテながら抜けましたよ。ランナー3塁ストップ。究極の思考が来た。え、何をやるか。犠牲フライもいいってことか。ここはでも任せてみましょう、バッターに。お、抜けた。これはあの片野ヶ原の野球だ。高心臓。え？トレンドランもまあ全然ありなんだけどな。動かしてみよう。え、追い込まれた。正面、抜けた。ここで満塁になります。バッターから祭り男だ。ホームラン打ちたいな。流し打ちで。追い込まれた。
宮地結構いいピッチャーなんだよな。簡単に打てると思わない方がいい。まあなんだ、すみません、この周知でいきましょう。あ、ダメだ、セカンド正面、取ることはできませんでしたが、1点先制です。そして6回裏、再びチャンスが訪れたか、松井男。送りバントやってみるか。あんまり、いや、セーフティーバントみたいになったが、もちろんギリアウトか。え、転がしてみよう。下位打線だからな、これは取りにくいよな。なんかもう追い込まれました。あー、ダメでした。はい、7回裏を攻撃になります。送りバントは5ですが、まあ、センター返し。いや、変わってるな、なんで。ボテボテ、次はセーフ。あー、送りバントっていう手もあるけどな。ここがセーフ。これやってみるか。あー、完全に無理だった。まだ早かったんだ、攻撃、盗塁って。センター返し。どうだ？あ、お、落とした。いいですね。さあ、松尾にバッターチェンジ、ファイトでいきます。ここ結構大事なシーン。この周知、本日最後の試合になります。どうだ、ファールか。これはセカンド正面、手を取ることはできません。ピン、ツーアウトながら一塁のピンチになってしまいます。そうだ、警戒のところ。サード、あ、正面でしたね。最終回ですね。1点差しかない。意外と苦労させられるな。やっぱり警戒かな。ね、中心で。いいんじゃないでしょうか。今度ちょっと頻打すぎるな、今回も。バテボテだ。あーかん、やばいなこれ。
ね、電流を出します。当然ゲッツシフト、下位打線ではあるんですよね。ちょっと敵が結構いい具合に打たれてるな。あーっと一塁はアウト。さあ、これ二塁ですからね。まあ前進守備やろな。追い込んだ。おいよし、ナイス。まあ、任せましょう。あの首位打者は結局前進守備だったよな。バックホーム体制。さあ球数も119球ですからね。バッターは上位打線に戻ってますんで。ピッチャーなんだこれ。追い込んだ。詰まらせた。なんとか勝ちました。新勝ですね。意外と楽勝じゃなかったですね。いろいろもったいないですね。あんまりみんなあの数値が上がってないですね。だからには負けましたが、スノーカーみんな勝ってますね。326。お、これ転生なんですね、松尾って。誰を転生なんだ。転生選手だったんだ松尾って。はい、ということで、あ、パワーポイントを獲
っとく。パワーポイントってなんだ？これからもこの調子で頑張りましょうね。教官が通勤になるとか。靴の渡り鳥が、そうだな。すごい人はすごいですからね。ということで、今回、ここまでとなります。グランドレベルを強化があんまり、ならなかったのは残念ですが、あと練習試合であんまり、なんか圧倒できなかったっていうのはすごく残念ではありますが、転生選手の松尾をはじめ、確実に、まあ、力、特に打撃力と走力、機動力は上がっているんで、3年目の夏にどこまでさらに強化できるかっていうのを期待したいと思います。あと初めて、ドラフト会議で選手が選ばれたんで、評価も上がりますね。この調子でいきます。より上を目指していきたいと思います。見ていただいてありがとうございました。今回の配信、ツイッチでお送りいたしました。ぜひ、ツイッチのアカウントフォローお願いいたします。プリーズマイアカウントフォロー、ツイッチアカウントフォロープリーズ。この動画の配信、YouTube で、2日後、7月2日、21時、午後9時にプレミア公開予定です。ぜひ YouTube でもこの、動画をご覧ください。YouTube チャンネル登録、動画の高評価をお願いいたします。This Live Archive My YouTube Channel Premier Live Two Days After My YouTube Channel チャンネルサブスクライブド&グッドボタンプリーズ。そして、旧 Twitter である X のアカウントを持っております。アカウントのフォロー、リポスト、いいねをお願いいたします。TwitterX My Account Please Follow and Repost and Good Button Please。 はい、ということで、実況パワフルプロ野球、栄冠ナイン編5回目をお届けいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。